関東に接近している台風7号の影響で、新千歳空港などでは空の便に欠航が相次いでいます。新千歳空港はお盆休みをふるさとや行楽地で過ごした人たちの U ターンラッシュを迎えています。非常に強い台風7号が関東地方に接近している影響で、新千歳と羽田や成田を結ぶ便は今日これまでに114便が欠航しています。こちらでは台風の影響で飛行機を変更する方々がカウンターで手続きを行っています。明日臨時便が飛ぶということで、タイミングよくラッキーで取れたので、もう結構ですね。今知ったんですけど、北海道旅行を延長しという形にしようかなと思ってます。今後さらに欠航が増える可能性があるため、航空会社はウェブサイトなどで最新の情報を確認してほしいと呼びかけています。